さあ、真島の主張に当たりますジャイアント馬場選手が NWA の世界チャンピオンベルトを奪取しました。鹿児島県立体育館のリング上、その思い出の地で、さあ4人の男たちがどんな戦いを繰り広げるか。88年もギラギラしているぞ。この場所のプロのキャラクターを叩き込むぜ。天竜非常に違うぞ。この石川やるときはやります。和島の40歳のお祝いをいたしました。その石川、まあ高橋さん、東証と呼ばれたこの吉村に似てきたっていう人が多いんですが、いかがですか。しかし吉村選手でさらになんか力強いと言いますかね、まだまだやられっぱなしじゃないところがいいですよね。そしてやはり吉村とはなくて、先ほどの上いい形で和島につないだ、そのリードオフマンぶり。そして和島が今日はグラウンドでの展開、そしてサブミッション出しております。和島リングの中央、いいポジションを取りました。馬場選手のプロレスは金から待ちだ、体で覚えろ。そして天竜の俺の本心は分かってほしい、決めているんではないんだ、流した汗の量は誰も負けない、この言葉を送りたいと思います。さあ腕を決めました、天竜に決めています、天竜に決めています。さあもう一回、ちょっとこれは青いコーナーが近いか。坂口さん、まあこうやって見ていますと天竜も言っているんですが、粘りですとか、あるいは不意打ちですとか、打たれ強さですとか、徐々に進歩はしていっている、こう分析してますね。ちょっとやっぱ今日の攻撃見てましてもね、やっぱり今までの守りの脇から感じて、はい、攻めの脇に感じてありますよね。そうですね、まあ、畳の目の進歩ほどでもいいです。小さな積み重ねを大事にしてもらいたいと思います。和島、さあ足の腹です、腹が出てまいりました。天竜に負けじと全力で走り続けてまいりました。腹、革命2年目で真っ白になるまで走り続けたいという原。天竜とのタッグにプロレス生活最後のチャンスにかけます。男原41歳、ヘッドマットが飛んでいきます。この汗の量、ぶっ壊れるようなプロレスを信条としています。この足の原、この辺で攻守入れ替わりましたね、竹内さん。そうですね、しかし今その足田原選手ですけどもね、今年の年頭にですね、今年はなんとか天竜制統一騎士をやってみたいという宣言をしました、ね、やっぱりこの辺りの潔さといいますかね、はい、やっぱりこの吹っ切り方がなんともやっぱり魅力ですね。まさにトーンマイクロフォンもその生き様に拍手であります。一時はこのサポーターが両の膝に巻かれています。この怪我のためプロレスを断念したこともあります、足田原。しかしこの無二のライバル、宿命のライバル天竜といつかは戦いたい、こう願ってプロレスに復帰してまいりました。最後のチャンスを天竜とのタッグにかけます。そして竹内さんお話のように、今年の目標は天竜との一騎打ち。和島を捉えました、足田原です。鎌田冬樹も育ってくれましたしね、天竜同盟は非常にやっぱり力強い組織になってきましたね。もう一頑張りです。さあバックドロップです。ラグビーの世界的有名選手でした足田原、振り調のように何回もカンパクしてきています。さあ和島、今度はベアハック、なんとスープレックス、ちょっと体勢が崩れました。どうです、ちょっと腰のキレが悪かったですね。そうですか、やっぱり一度あれを投げてですね、その腰をやっぱり痛めたことがありましたよね、はい、あれでやっぱりちょっと腰が伸びきっちゃってですね、はい、体のまんまで投げるような形になってますね。まあ、田植えもデビューしました、元柔道の玉木林です。それからテントもいます。高木もガーッと成長してまいりました。うかうかできません和島。さあ和島の表情、竹内さん、この和島は40になりましたけども、お医者さんに言わせますと体は30代ですってね。まだまだやれますからね、まだまだやっぱり自分の体をいじめることですね、はい、そして心は20代です和島。さあ旬としている和島は見たくないぞ。さあ天竜が厳しい、また天竜キックを打っていきました。和島場外であります。土俵下に落とされるよりも土俵の上で気持ちよく潔く散ってもらいたいと思います。安島そう思いませんか、高橋さん。そうですね、やっぱりリング下にいる割馬選手は似合わないんですよね。ねえ、ともかくリングの上へ上がって胸を張っててほしいですね。美しい技よりも記録の底から這い上がる輪島の気迫に惹かれるんです。さあすごいキックだ。さあこれで輪島の足がやや赤みを帯びてまいりました。そして今度は喉元にキック、天竜であります。あのピッチャーに完全防衛、
スピードアブレス、キャッチのベルトは守りました。意地がありました。ブッチャーはバックドロップで投げた。自分でも驚いて言っています。天竜革命が外人にも徐々に徐々に浸透してまいりました。ブッチャーはね、ベルト完全に取りに来てましたもんね。そうですね、それでも上のあのバックドロップですからね、はい、やっぱりこれは大きな自信だったですね。そうですね、ますます天竜革命に弾みをつけたわけであります。まあ、どちらかがこのロードウォリアーズからオリンピックコンビか、この革命コンビか、インタータックを奪還して、スルパイアスと統一戦をやってもらいたい。これが今年の最大の頂上対決になってますよね。ブッチャーも言っていました。この天竜の負けたまるかという、最初、ベストは強かった。このようにコメントを残しています。アブドーロザブッチャーであります。さあ、これは苦しいぞ。かなりさっき足、それから腰を、打ちつけられてますんでね。打ってますからね、はい、ただここでダメージですね、表情を聞いててはまずいですね。確かに苦しいでしょう、痛いでしょうけどね、これはやっぱり耐えてですね、耐え切ってみせることですよね。なるほど。さあ、篠原です。この流れを知る汗の量がこの戦いの激しさを物語っています。追い打ちだ、追い打ちだ、原キックだ、天竜キックの次は原キックだ。さあ、リングの中、なんかこう派手な場所がないんですが、強いと攻めてますよね。そしてそのママトのように締め付けられる攻撃に小島耐えています、耐えています。ちょっと動きが止まりました。そして天竜です。クールな表情です。天竜がクールです。さあ、やっと狙いつまって打っていきました。ちゃんとフー、高さん石川も見てますよ。そうですね、今まさにこれでやっぱり足にダメージ打って苦しいでしょうけどもね、はい、ここをやっぱり耐えて頑張ってもらわないとですね、これ道が開けてこないんですよね。さあ、その足に、おっと、今あれはきつい、四の字固め、フィギュア4ネックロック、ネックロック、さあ、天竜のあところに応えてくれ、輪島、高橋さん、今日は恩返しのファイトなんですね。それだけにですね、何かやっぱり突破口ですね、どんなとこに切れてほしいですね。そうですね、さあ、苦しいぞ、輪島、さあ、苦しいぞ、締め上げる、リングの中央、ロープまではまだ距離がある、輪島、天は追いだ、締め上げる天竜、石川も入らない、回避の意味なので、ロープの方に回避なければ意味がないわけですからね。まっすぐなく強くなってしまいますね。いや、次ですからね、どうしても体が非常にですね、回避っていうのは分かるんですけど、それも携帯したもので返さなきゃまずいですね。なるほど、こちら真ん中に行ってしまいますからね。そしてこれは一度馬場さんに下方総席で指摘されていたことなんですがね。ダメです、どうにもなりません。輪島、これ仮に抜けたとしても、ここからもう1回で逆に向こうに行くんだと思って、なるほど、なるほど、向こうから便利なんですね、ただこの裏返しに対してはですね、確かに若干その、ダメージは楽になってますけどね、あんまり意味はないと思うんですよね。天竜も確かに苦しいは違いないが、ゆっくりゆっくり今、ロープの方に、天竜が今、ちょっと苦し紛れに持っていたという感じでしたもんね。かかってた時間、やっぱり割間選手の足のダメージがやっぱ深いわけですよね。そうですね。さあ、長期戦になっていくのか、輪島、確かに徐々に進歩はしてきておりまして、この長期戦に対するスタミナというものもついてきた輪島でした。やーっと返す、ブレンバッサー、まずはブレンバッサー。さあ、ここは石川に着地、さあ石川が行く、広田の炎、石川が行く、炎の旋風に石川が行きます。さあ、ヨーヨーの一度トレーニングによりまして、背中は真っ赤、さあ、引き締まる表情でスコーピオンデスラック、サソリ固め、腹が飛んでいる、両アップを伸ばしている、あっと、ストラックですね、今は強かったですね、これはうまかった、冷静石川、冷静石川、しかも世界のラガーメンの腹のタックルを飛ばしたんですからね、まあ、去年まではあのタックル完全に切ってましたからね、天竜も冷静です、天竜も冷静です。天竜がクールですね、レッサン。しかしみんながみんなで一歩一歩一歩で大きく成長しますよね。そうですね、天竜源一郎、中学2年生で大相撲入り、福井から上京しました。輪島と相撲時代一度だけ戦い、敗れております天竜。プロレスキャリアは10年。さあ、石川が捕まった。
選手攻撃であります。さあ、柱原が一本一本です。かなり近くのジャリアットのタネージャッと期待ができているのかも見れません。天竜の中に石川を戻す。この天竜も輪島も原石川の場外線手を出すんですね。それはですね、輪島選手もやっぱり手を出すべきですね。そうです。天竜はですね、原選手は公正なわけですからね、あえて出す必要性はないんですけどね。なるほど。石川選手が劣勢に立ってるわけですからね、輪島選手はやっぱりチケットに出るべきですね。なるほど。さあ、石川年を手を出しています。糖尿病と戦いながら今日の首を取りました石川。さあ、天竜同盟はタッチが早くなりました。それに対しまして石川輪島チームそれぞれがロンリーバトルになっています。ロープの反動を利してブレました。この辺も余裕の表れであります。カバーをカウント2。石川も苦しいか、石川も苦しいか。最終戦後楽園大会アジアタックのタイトルマッチが決まりました。挑戦者は若き天竜同盟河田冬樹。このチャレンジを受けることになっています。リースラムです。ちょっと石川輪島日大花子コンビ連携がなくなりましたね。分断されてますね。石川選手ってね、腰のあたりですけどね、完全に石川さがくっきりとまだ残ってますね。なるほど。いかにやっぱり強く打たれたかですよね。そうですね。まあ、しかしこの今日の試合に出ますと天竜輪島もそうですが、この石川の頑張りが進みますね。高橋さん、進みますね。彼らがやっぱりこの試合の上の高さを支えてますよね。輪島が出ました。先ほど場外戦に出なかった輪島リング内今の場面では出ました。まあ、この石川原が輪島天竜をそれぞれ支えているわけであります。そして支えながらも自己主張を忘れません。石川そして芦田原、このペースは竹内さん、天竜原の完全なペースですね。完全にペースになってますね。さあどうしたらいいのか。石川パワーボンか、逆に返していく石川。さあタッチだ、タッチだ、タッチだ。あーっとバットできない。まだ赤いコーナーまでは数メーターあります。下校駅です。芦田原もう完全な同じところ一箇所攻めですね。かなりこれ腰にダメージ受けますね。さあ、さあどうだ、気持ちは分かります。石川タッチができません。さあ輪島の動きはどうか。ラリアットです。じわりじわりと雲の巣にかかった層を雲がかじるように糸振りを仕掛けていきます。さあこれがドライバただでさえのヒットマンラリアットも高橋さんすごいのにね。あそこで勢いが弾みがつきますからね。そうですね。天竜です。闘魂のファイト天竜、反骨のファイト天竜、いい顔をしていました。しかし石川、さあこれがゾーンを壊す。さあ輪島天竜に点々速だ。さあ突進だ、ストップストップストップ、粘りの勝利の輪島。さあ腹も開いてくる。さあ連打2連頑張れ。ここでドーンと湧きました。さあ気になる攻撃は本来のラリアット。輪島が燃えています。天竜はこれに応えることができるか。輪島さあ今度はゴールデン強気でくぶりかかった。リングの中央天竜出ました。今の攻撃どうでしょう。今のは良かったですね。まさに闘魂に火がつきましたね。そうですね。輪島はこの決めていないとというような場面でしたね。そうですね。さあ輪島、まあ、ここからがまた大きな次の勝負ですよね。あこのまま使ってしまってはいけません。しかしこの辺はやはり連携は一番上。サンドイッチザリアスの先生輪島ですやるかい。まあ、この天竜原天竜革命コンビもこの技は何回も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 出してるんですが、今だとして避けたチームになったね。そうですね。川崎との形であたり避けきらないんですね。そうですね。片っぽよりでも必ず片っぽがやっぱり当たってますからね。はい。さあ天竜です。天竜原すごいトップの大空、思わず鹿児島県立体育館のお客様うおーという声。竹内さんは首を振りました。どうしたんですか。いや、凄まじい音ですね。本当ですね。もうちょっと
さあ、愛着が下がりません。さあ、風がトルシンダリアット、スマンダリアットです。芦田原、今度は何があるか。バックドロップです。輪島がまた打たれました。一進一退の攻防、なんとか連携をしたい日大花園コンビ。輪島必死に返しています。輪島必死に返しています。ちょっとやっぱりキャンバスに寝てる時間があまりにも長いですよね。あっと今度は踏みつけ、これでも本当攻撃の的にされますからね。竹内さん、この相撲の世界でも、おっと、ああ、やっと、きれいだ、あっと、倒かけ、幻、馬場直伝、馬場直伝、さあ、折り曲がった、一貫割れてくる、天竜が、本戦を取る、ダリアット相打ち、ダリアット相打ち、さあ、勝負が見えたか、バックドラップ、バックドラップ、さあ、終わります、周りは先輩ばかり、頑張る。そして石川、トップアップ、天竜に狙いを定めている、飛んだ、フライングボディアタック、モダンの踊りが中央飛ぶ、石川、キック、そしてテクニック、あーっと、石川がいいですね、いいですね、驚きましたね、素晴らしいファイト、石川、石川が光り輝いております。一進一退の攻防です。すごい試合になりました。30分の1分勝負、広島県立体育館のセミファイナル。さあ、丸め込んだ丸め込んだ丸め込んだ、スモールパッケージ、おばけた4選手、ここからは精神力の勝負でしょう。さあ、石川、己の順というわけです。おっと、スモールタックルのラリアットの合体技、抑え込んだ原、どうか、メキシコの技ですよ。あれはそんなもん全く手に入れずには無縁の技だったんですけどもね、ピッチになれば体で出してしまうんですよね。そしてあの場合危なく間に合わなかった。さあ、輪島が行く、輪島が行く、天竜に使わせていく、リングライドブレンバスター、石川、さあさあさあ、どうなるのか、どうなるのか、ちょっと両敗ですね。そうですね、今ちょっと障害にデフニーが行ってしまっています。さあ、どうか、2人を分ける、和田翔平2人を分ける、試合はどうなるのか。さあ、リング上は石川と原、原が返していく、つないだ、あっと、天竜が、ちょっかいを出した、あっと、限りなくタックルに使いなりやっと、足は原であります、そして、あっ、これは天竜の得意技です、パワーボム、天竜の得意技、心の連携、天竜原。最後は同僚の源さん、天竜の得意技、パワーボムで放ちましたね。それもですね、本来だったら天竜選手に譲るところだったんですけどね、勝負ところから自分でもまたその技を使っちゃう、これがやっぱりこのチームの気迫ですよね。ミットを決めました原です、そして天竜です。本当にこれが入った試合ですからね、さん。ぜひですね、負けた石川選手が今回一番光ってたんじゃないですか。これそうですね、本当に素晴らしい一戦でした。いやいやいや、驚きました。まあ、やはりこの石川にとりましても、それから輪島にとりましても、竹内さん、天竜、88年超えなければならない壁ですね。しかしですね、今日のタッグマッチ見てますね、石川選手がですね、その壁に大きくなんか一歩近づいたような予感がしますね。ああ、そうですか、そうですか。輪島はどうでした。輪島選手、やっぱりもっともっとやっぱり自分を厳しく鍛えなきゃダメですね。なるほど、石川、輪島が、芦田原、天竜の前に45分、1本勝負24分、21